はい、それでは第61回近畿理学療法学術大会大会テーマ特別シンポジウムのご紹介をさせていただきます。私、準備委員をしております江南女子大学の野添と申します。今回、最新の研究成果から考える理学療法の新展開ということで、4人の先生方にお話しいただきます。で、まず最初は新潟医療福祉大学の大西先生です。大西先生、今ご自身が興味持っておられることは何かということで、体性感覚機能の可視化ということで、今回もこのあたりのお話を進めていただく予定です。で、大西先生自身の業績も素晴らしいんですけど、大西先生率いられるこの新潟医療福祉大学基礎研究を中心にかなり研究力があって、大学のホームページにも掲載されてますけど、科研費ですね、科学研究費の獲得金額で早稲田大学を抜いて第4位ということで、本当にこの私立大学でありながらすごく頑張っておられる、すごく研究成果出されている大学かと思います。で、その中核っていうか引っ張っておられるのがもう一番が大西先生かと思いますので、このあたり素晴らしい研究成果について基づいて今回もお話しいただけるのではないかと思って期待しております。続きまして、神戸大学の森山先生にお話しいただくのは運動機能のお話をお願いしております。で、森山先生自身も今大会の準備委員としてこの企画の立ち上げにも関わっていただいております。で、森山先生の方はもうこの研究室のホームページにも掲載されてるんですけど、森山先生の研究室はもう基礎研究と臨床研究両方を推進されている研究で、この2つの融合をすごく意識されてるんではないかというふうに考えております。なので、今回も研究の話といえどかなり臨床に落とし込めるような話はしていただけるのではないかと思って期待しております。続きまして、関西医科大学の脇田先生に脳卒中のお話をしていただきます。脇田先生、まあ、4人の先生方の中で一番お若いかと思うんですけど、新進気鋭、特にこの脳卒中リハのロボットを使ったような研究ですね、どんどん進められて開発等にも携わっておられます。で、今回もこのロボットを使った研究等の話を中心に、まあ、最先端の脳卒中リハに関してすごく分かりやすくご説明いただけるのではないかと思って期待しております。最後は神戸大学の伊沢先生に、先生自身がずっと専門にされている心臓リハについてのお話をしていただく予定です。で、先生自身の、ご経歴でもあるんですが、すごく昔からずっと研究をされてて、マリアンナの頃からの研究、私もずっと参考にしておりましたけど、パブメドで検索すると137件と凄まじい数の論文が検索する、ヒットするんですけど、近年はもう心臓リハだけではなくて、地域在住高齢者とか脳血管疾患とか腎疾患とか、もう多数の、広い、視野で研究も進められております。で、私自身もここに掲載されている2012年のこのアーカイブスに掲載された伊沢先生の論文、すごく参考に何度も読ませてもらったんですけど、本当に今身体活動ですごく、まあ、何年か前から流行りというか、よく言われると思うんですけど、2012年の段階でもバッと RCT 出されるぐらい、すごく先駆的に伊沢先生いろんなこと取り組まれてて、もう今回もかなり最先端のお話が聞けるのではないかと思って期待しております。はい、で、こういうすごく楽しみなお話、もちろん参加登録していただかないと聴取聞けませんので、ぜひ大会ホームページから参加登録いただければと思います。よろしくお願いいたします。チャンネル登録とグッドボタンをお願いします。イエーイ。